シートを下げます。下げてからこの金具をずらしてあげて開封してあげてここにくっつけます。ここで固定します。固定した後ここのレバーを上げてあげます。ちょっとケーブルがこれですね、ちょっとここのところを上げていただいて、あとここも同じようにロックがかかってますから、ロックを上に上げてあげてから開封した。でここで止めます。で止めた後にここに穴がついているので、この穴をここのところに止めてあげます。そうするとハンドルが動かない。でこれで一応固定されて